皆さんこんにちは、武田塾の高田です。森田です。今回のテーマは森哲先生からの挑戦状、あなたの英文解釈力大丈夫というテーマでやってきましたね。5月とか6月って英文解釈が頑張る時期だと思うんですよ、はいはい、英文解釈のね勉強法の失敗トップ3とかの動画でも話しましたけど、間違ったやり方しちゃってる人が多いと、はい、間違ったやり方してる人をあぶり出すような、はいはい、そういう問題作ってもらえないですかとオファーを出したところ、はい、しっかりで作ってくださったんで、はい、僕もねまだ問題見てない状況です、はいはいはい、英文解釈うるさい男なんでしっかり英文解釈できるぞっていうところなるほど。みんなと一緒にチャレンジしていきたいなと、はい、今回どういう問題を毎回ですね、はい、北海道大学ってこの ING は何か分かるよねとか、このザットって何か分かるよねみたいなのを入れた英文が問われるんですね、うんうんうん、ザットが2つあるとか ING が2つあるみたいな英文がとても多いんですね、はいはい、肘の読解のための英文法必修編とか、はい、動画で分かる英文法読解入門編とか入門英文解釈率70とか、そのあたりのレベル帯の知識をフル活用してと、そうですね、少なくともここ3年とか見てても毎回のやつ出てるなっていう形なんで、下線部の1個前の文も関わってくるような内容だったんで、ちょうど識別できるなと思って、はい、英文解釈ちゃんとやれば北大も解けるんだみたいな、そうです、そういうことですね、別に和訳はできなくていいんで、なるほど、2文を2枚用意しましたんで、はいザットの識別と ING の識別見れるかっていうのですね、まず問題こちらですね、はい、いい問題用意しますね。そうなんですよ。簡単そうな1個目のザットから言っていいですか。はいどうぞ。これは名詞節じゃないですか、はい、で形式主語になってますね。はい、はい、そうですね、一等が形式主語、一等が形式主語で、はい、その新主語がザット以下、はい、そうですね、よし、正解ですね、順調に飛ばしていきますよ、はい、It is ほにゃららザットほにゃららで、はい、形式主語のパターンと強調構文のパターンとその他のパターンって、ね、はいはい、大体3分類ぐらいされますけど、僕は今回クリアーに注目しましたね、はい、クリアーが形容詞の時はこの一等が形式主語になってザット以下が名詞節の塊、新主語になると。はい、正解です。みんなできましたかと、まず1個目のざっとね。2個目のざっといきましょうか。ああ、またそういうことか。おお、あ、わかりました、はい、2つ目のザットは、はい、強調構文のザットです。はい、そうですね、これ変な文っすね、形式主語の中に強調構文があるそうそうそう、こんな文が北大出たんですか。もうこれは下線部の前の文です、はい、ちなみに、難しい。ポイント説明しましょうと、うん、1個目のクリアの後のザットは形式主語って話をしました、うん、そこから文が続きます、うん、でまた it is が出ました、はい、でさっきも、ね、話しましたね、形式主語が強調構文だ、うん、どっちだっていうふうな準備をしながらいきます、はい、でそしたら these three languages っていう名詞が来ました、はい、とうん、おっと、じゃあ名詞が来た時点で次のざっと以下が不完全な文だったら強調構文の可能性高いぞと思って見に行きますと、はいはい、うん、そしたらざっとの後がドミネート動詞、はいはい、主語抜けてんじゃんと、うん、これは強調構文だと思って考えましたね。はい、それで大丈夫ですね。関係代名詞のパターンもあるはあるんですかね、はい、it がありますけど、それっていう、はい、ただ it is それなのに後ろ three languages 複数ですから、はい、あ、なるほどなるほど、だからイコール成り立たないんで、うん、普通に考えたら強調構文、あとはまあ these っていうのがあるんで、はい、普通 these がついた名詞に関係して書かないので、うん、普通はですね、なるほどなるほど、形式主語と強調構文が同じ文の中にあるっていうね、そうですね、なんで言語の勉強する習得をドミネートしているのはこの3言語、ちなみに英語、中国語、スペイン語のことなんですけど、文脈でこれが言語学習を支配してるんだっていう話です、うん、ということは明白である。そうです。じゃあ2文目いきましょうか、はい、2文目こちら、さあ2文目まずザットが出てくるのね、うん、This is a trend、 まあいけるでしょう、はい、このザットは関係代名詞、はい、正解ですね、はい、ザットの前が名詞です。前が名詞ということは後ろを見ます、うん、で後ろを見た時にいきなり主語がないと、はいはい、ザット has been というふうに主語かけてる不完全な文、うん、不完全な文ということはこのザットは関係代名詞、はい、そうですね、ちょっとね同格も考えましたけど、同格の場合はザットの主語は完全文だよ、はい、ザットの中は完全文というですね、はい、これでザット編は終了です、はい、1文目に戻ります。今度は ING いっぱいありますか、はい、ING が来てる。1文目にラングエージラーニングのラーニング、これは同名詞でいいですか。同名詞というよりは名詞っていう方が一般的ですね。名詞か、はい、言語を学ぶことって考えたんですけど、そうですね、そうすると Learning Languages とかっていう風になるのが一応は同名詞ですね、うんうん、その動詞の働き持つんで、うん、Learn の力を持つんで、うん、Language Learning ってなってる場合は名詞として働いているので、はい、名詞とすることが一般的ですね。言語学習みたいなんですね、はい、次の ING はどこだ。 Warring、 Warring、ね、だ。 Warring と Promoting と Teaching がありますね。わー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 、多いな、はい、これは引っ掛けですね。気づきましたよ。引っ掛け、おー、はい、B 動
動詞プラス ing って進行形ってイメージあるじゃないですか。進行形かと思わせといて、このウォーリングは形容詞の役割を果たしてるの で、ね、はい、の現在分詞だ。これはそうです、現在分詞のウォーリングですね。 worry do とか worrying という、まあ、いわゆる感情の動詞って言ったり形容詞って言ったりするやつですね。 surprised、うん、surprising とか excited、exciting のあれ系ですね。主語がこれ関係代名詞のだとかさ、そのトレンドなんで、うん、トレンドが worrying、 心配するようなもんだっていうことが分かりましたよっていうことですね。これはちょっと誤解してしまう受験生多いかもしれないです ね、 そうですね。形だけ見て進行形ちゃうかとか思っちゃいそう。 prove 何々 to be の形も取ってるんで、うんうん、受動態にもなってるので、うんうん、非常に分かりづらくなってますよね。なるほど。続いてプロモーティング。さあ、なんだこれは。わかりました、はい、これは進行形ですね。はい、そうですね。これは現在完了進行形のプロモーティングですね。ゾーズフーが人々っていうことを気づいてたら、今まさに促進しているんだっていうので今進行形だということですね。はい、その通りです。続いてラスト、ザ・ティーチング。これも名詞か同名詞なんだよな。いきましょう。名詞か同名詞ついてるこれは名詞ですね。名詞っすね、はい、名詞寄りではありました。僕も8、9割名詞かなと思って一応ちょっと同名詞もね、はい、同名詞にはザはつかないですね、はい、あ、なるほどなるほど。自分の受験生時代甘かったなっていうのが、はい、同名詞と名詞の違いを、うん、今日森田先生に言われてそんな深く考えてなかったっす。おうおうおう。名詞やと例えばティーチングやから教えることと、ね、はい、同名詞ってなんか同義な気がしてて、はい、いわゆるラーニングとかも同じようなパターンで出てきたりとかするやつですけど、はいはい、あとアンダースタンディングが狙われますね。ああ、理解、はい、はい、これも出てくるやつなんですけど、いわゆる名詞と同名詞が同じ形をしているやつなんですけど、うんうん、ティーチングが同名詞だった場合はティーチングネイティブランゴイチにならないといけないですね。なるほど、なるほど。同名詞には目的語がつくと、他動詞の場合は。そうです。なるほどなるほどなるほど。でザもいらない。同じことがアンダースタンディングにも言えるんです。アンダースタンディングネイティブランゴイチっていうのと、うんうん、ダがついてて The understanding of native language だったら、それは同名詞と名詞の差、はい、違いになるやつですね。納得しました、はい、こういうことを国大は毎回問うてくるんですよね。和訳するときにそれが分かってないと和訳せないわけですよね、うん、あ、なるほどなるほどなるほど。というわけで武田塾高田即興でね挑戦してきましたけども、はい、無事全問正解と。考える時間ね、はい、多めに取ったりとかしましたけども、皆さんはどうでしたかというところで、間違いやすいところとしては ING の区別 Be Extremely Warring のこの Warring、はい、意外とみんな間違いやすいんじゃないかなと思いますね。コメント欄だとね簡単っていうのがどうせ来るんでしょうけどね。なるほど、どうせ来るんでしょうけどね。英文解釈得意な人もね、はい、僕もイベントで全国回るんですけど、はい、英文解釈やった人手挙げてっていう風にみんな手挙げさせるんですよ、うん、はいはい、そしたら非常に動画でも英文やってます、動画だから英文やってます、英文解釈技術100やってます、はいはい、みんなバーって手挙げるんですよ、うん、この中でざっとの識別自信あるよってこう手挙げてっていうと、はいはいはい、みんなふわーって下ろすんですよなるほど。そう、実際多分ねみんなね怪しいと思います、うん、そう、国大レベルでもざっとの識別とか ING の識別とか基礎的なこと狙われてるんで、しっかり心して挑むようにしてほしいなと思いますね、はい、というわけで森哲先生から英文解釈の挑戦状でした。みんなはどれぐらいできた。今回の動画は以上です。ありがとうございました。武田塾の公式 LINE から受験相談がより気軽にできるようになりました。最寄りの校舎にチャットで質問もできます。武田塾の公式 LINE は概要欄のリンクから。